3月に入りましたので、ここで、まず十一献金を捧げていきたいと思います。兵庫フィラデルフィア教会では、献金額の10分の1を教会外の働きのために献金しています。今、ここで2月分の11献金、2万5000円を捧げていきたいと思います。共に心を合わせてお願いします。天の父なる神様、あなたの御座を心から褒めたたえます。あなたが教会の経済を救ってくれることになることを感謝いたします。実際的な恵みを与え、霊的な恵みを与え、また守りを与えてくださっていますことを感謝いたします。今、この資金金25,400円を教会側の働きのために捧げます。どうぞこれを清め、あなたの御心のままにお持ちくださいますようにお願いいたします。イエス・キリストの皆を通してお願いいたします。アーメン。皆さんおはようございます。先週月曜日から金曜日まで使わされていましたアメリカチームは無事に帰国いたしました。お祈りをありがとうございます。今回のチームはデンバーとセントルイス、ニューヨーク、で正解が持たれました。祝福されました。そして癒しの恵みなどもこれからまた表されてくると思うんですが、すでに表されています。教会に参加されて、正会に参加された方で腰と目が悪い方がおられたんですが、その方が祈っていただいたら翌日には腰が軽くなって歩いても痛くないようになった。またその方は目が光に非常に敏感で、道路を歩くのにもフラフラしていたということなんですが、普通に歩けるようになったということです。それからニューヨーク教会のダニエル浅野牧師が50方だったそうですね。でそれも祈っていただいて、これまで回せなかったのが回せるようになったという、ことがフラッシュニュースに書かれておりました。それからギフスの風の行方ですね。それはスパニッシュの方とイスラムの方に聞いてもらったそうなんですが、正解に来られてたある方なんですが、すごく良い曲だという感想があったということも伝えられております。無事に、飯を全うしてまた祝福されて、帰ることができたことを感謝いたします。では、いつものようにまずここで1分動画を見ていきます。今日は7つの文について見ていきます。皆さんこんにちは。今日のテーマは7つの福音です。寒暖時代は7つの封印、7つのラッパ、7つの蜂の裁きが起こります。今回は寒暖時代前半に説かれる7つの福音に関して見ていきたいと思います。第一の福音が説かれると、白い馬に乗ったキリストによる勝利が表され、後までのリバイバルの中心が起こります。第二の福音では赤い馬が解き放たれます。赤は血の色です。この馬は地上から平和を奪い取ることが許されたとあるので、戦争、内戦、テロ、互いの間の憎しみ合いなど今まで以上のさまざまな問題が起こっています。第3の福音では黒い馬が呼び出されます。これは飢饉、食料不足が起こることを表しています。現在起こっている食料不足が世界に及び、多くの飢餓状態、餓死者が生まれるようになります。ただ、オリーブ油とブドウ酒に害を与えてはいけないとあるので、贅沢品、嗜好品は大丈夫だと思われます。第4の福音は青ざめた馬が出てきます。これに乗っている者の名は死とあり、ハデスが付き従い、また地上の4分の1が殺されるとあります。この時にロシアと同盟国がイスラエルを攻める大きな戦争が起こります。さらにテロ、飢饉、死病により、また反キリストによる粛清やクリスチャン虐殺などにより死が多いようになります。第5の福音は殉教の福音です。殉教者たちの叫びに対して、あなた方と同じ下で、また兄弟たちであなた方と同じように殺されるはずの人々の数が満ちるまでもうしばらくの間休んでいなさいと言われているくらいなので、
反キリストによる厳しい迫害と多くの殉教が起こります。第6の福音では、患難時代にイスラエルに起こる3つの大きな地震の最初の地震が起こります。その時、イスラエルを攻めているロシアとその同盟軍が大打撃を受けて敗北します。また、太陽は黒くなり、月は血のようになり、天の星が地上に落ち、天が消えてなくなり、山や島がその場所から移されるなど、戦争で核が使われるのかもしれません。その戦争による多くの災害を共に述べている可能性があります。第7の福音の時、おそらく半年ほど何も起こらない時があると思われます。しかしそれは嵐の前の静けさのように、これから起こることの前触れです。この後7つのラッパが吹き流されます。それではまた。今、1分動画を見ていただきました。今日は7つの福音ですが、黙示録の中心というのは7年間の観覧時代ですね。で、その中で7つの福音と7つのラッパと7つの蜂の裁きがあります。で、前半 3.5 年、後半 3.5 年、景気は 3.5 年で起こる。まだ何度も気になっていると思いますけれども、ですから景気を熱心に求めていっていただきたいと思います。この私たちは恵みの歩みですね。ですから祈りが中心となるので、必要なことを細かく祈って、私たち自身が景気されるとともに、周りの方々、自分だけが良ければいいというのではなくて、周りの方々も景気されるように祈っていっていただきたいと思います。で、今7つのこの福音の説明がありましたけれども、観覧時代7年間ですね、7年間ですけれども、まずいつも、お話ししていますように、中東和平で、この観覧時代がスタートします。それは中東和平締結ですね。これによって観覧時代がスタートします。で、これは反キリストによって締結されますね。そして 3.5 年ずつ 3.5 年、3.5 年ですね。で、ここでですね、今日の7つの福音、まず7つの福音ですけれども、ここで7つの福音が、説かれます。で、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、もう一つです。7、1、2、3、4、5、6、2個。1、2、3、4、5、6、1と7つの福音ですね。これが説かれます。で、ここが3.5 年ですね。で、こっちが第3弾の 3.5 年。そしてここですね。ここにいつも言ってみて、ここで景気が起こります。で、今日はこの7つの福音のことを言っています。で、まず最初の福音ですね。これが1番目が白い馬で、これに乗っているのがイエス・キリストです。福音選挙の勝利ですね。これが1番目です。で、観覧時代の前半ですね。ここにリバイバルが起こってきます。本格的なリバイバルが起こってきます。で、今起こっているのはその前触れですね。で、2番目の馬、これが赤い馬として出てきます。これは紛争とか殺人とかテロ。で、3番目の馬が、飢饉ですね。黒い馬で飢饉です。そして4番目の馬が青ざめた馬。これは死を表す
で人類の4分の1が死ぬというふうに書かれています。で、後の記述からいくと核が用いられるのではないかと思われます。でここで、4番目のこの青ざめた馬ですね、この1234、ここですね、ここでロシアが同盟軍とともにイスラエルを攻めるということが今言われていましたけれども、ここでですね、ですから第三次世界大戦ですねが、ロシアが同盟軍とともにイスラエルを攻めて、そして、第三次1234番目ですね、ここが、第三次世界大戦ですね、それがここで起こります。4番目でロシアが同盟軍とともにですね、中心はロシアです。でここの攻める4番目のこの青ざめたこの時にロシアが攻めるこの理由というのは経済的な理由ですね。経済的な理由でこのロシアが攻めるということはエゼキエル書にも書かれています。でロシアは今非常に経済的に困窮した状態に、なっていますよね。原油の価格が下がっている、国の歳入の大きな部分を占めてましたので、今原油が下がっているということで経済的に困窮してますし、またちょっとおかしな動きが起きていますね。ですから各国から経済的な制裁を受けています。プーチン大統領がいろいろなところで暗殺を行ったりしていますね。そのようなこの動きが出ています。で経済的な理由でこのロシアが同盟軍とともにイスラエルを攻める第三次世界大戦、これが 4番目に起こってきます。そして5番目はこれは殉教の封印です。この5番目は殉教の封印ですね。そして、ですからここで反キリストによる厳しい迫害ですね、多くの殉教者が起こされます。で、6番目、今度ここですね、56、ここですね、ここで先ほどの1分動画でありましたように大きな地震が起こります。この黙示録の中で3回大きな地震が起こるんですが、これが1回目の地震です。ここで大きな地震が起こります。そしてこの大きな地震がこの6番目のここで大きな地震が起こるとともに、このロシアと同盟軍がここで滅びますね。ロシアとそれから同盟軍はここで滅びます。ですからここで始まって第6番目の封印で滅びますね。そして今度は7番目の封印が解かれますけれども、この7番目の封印は半年間何も起こりません。で先ほど1分動画でも言っていたように嵐の前触れのような、そのような嵐の前の静けさな感じですね。で半年間何も起こらないで、ここで今度は、ラッパの裁きですね。今度はここで、ラッパの裁きが起こりますね。7つのラッパの裁きが起こって、7つ目の時にこの景挙が起こります。ですからしっかり景挙のためにも祈っておいていただきたいと思います。で、このいろんな最初白、赤、黒、青じゃない馬っていういろんな色の馬が出てきましたけれども、実際にそういう馬が走り回るわけではなくって、これはあくまでも象徴ですね。こういうことが起こるという象徴です。ですから観覧時代っていうのはこの白い馬で始まって、そして白い馬で終わる、これが観覧時代ですね。そしてある方はですね、この最初の白い馬に乗っているのは反キリストであるというふうに言われる方がいるんですね。でそれはこの裁きだから、全部裁きだから反キリストだって言われる方がいるんですけれども、この封印の一つ一つを見ていきますと、5番目ですね、
これは殉教の封印ですね。で、7番目は何も起こりません。全部裁きではないんですね。で、この1番目の白い馬に乗っているのは、聖書にもはっきり書かれていますけれども、白い馬に乗っているのは反キリストではなくて、キリストですね。キリストの勝利ですね。そして、景挙があって、そしてこの後、また今度7つのラッパ、7つの8ですね。今度はここで7つの8で、そして、が起こります。ここで今度は8の裁きが起こりますけれども、このようになっています。今日はこの封印ですね、7つの封印について学びました。またその次は今度はラッパになるのではないかと思いますが、7つの封印について学びました。で、ここから今度は千年王国と移っていきますけれども、そのようになっております。これから非常に厳しい時代が確かにやってくるんですが、神にあるものというのは、主にあるものというのは主が守ってくださいますから、その守りを受けるポイントは祈りですね。便利ですから祈りです。で、これから起こることを私たちは正しく理解して、この使命を全うできるように、また他の方々にもこの週末の飯がありますから教えるというその飯もありますね。で、神を賛美し褒めたたえることができるように、この祈っているということはとても大切なことですので、今こういうところにあるということを理解していただいて、祈って備えていていただきたいと思います。それで、感謝と賛美とリバイバルキャンプが行われます。3月28日から4月の2日の日程で感謝と賛美とリバイバルキャンプが行われます。1906年に、後の雨のリバイバルがスタートしたんですね。で、最初ボニー・ブレアハウスで始まったんですが、あまりにも人が多く集まったので、家の床が抜けてしまったということになりまして、そしてあずさ街の方ですね、あずさストリートに移動しました。で、そこで教会がスタートしたんですね。で、これが後の雨のスタートと言われています。で、1906年にこの後の雨ですね、リバイバルがスタートしたんですけれども、10年でですね、1916年に働きが一時ストップしてしまったんですね。で、それは人種の問題によると言われているそうですが、そういう問題によって一時働きがストップしてしまったんですね。で、その時にですね、100年後に再び霊の注ぎかけがあるという、そういう予言があったそうです。で、これはニューヨーク教会のダニエル・アサノ牧師が調べてくださったことなんですが、100年後に再び霊の注ぎかけがあるというこの予言があったんですね。で、100年後というと2016年、今年なんですね。まさに今年です。でも予言というのは吟味しなければいけませんから、あくまでも予言があったということなんですが、まさに今年ですね。そして、今年の4月の9日ですね、私たちは3月の28日から4月の2日まで行くんですが、4月の9日にロサンゼルスの方々があずさ街リバイバルに向かって大きな集会を行うそうですね。ですから予言は、そういうことがあったということで吟味しなければなりません。それが本当かどうかは分かりませんけれども、ただそんな予言があったとか、またこの大きな集会があるということですね。設立的にも御心が大きいキャンプとこのリバイバルキャンプを思われます。ですから示されている方はどうぞご参加ください。で、じゃあ行かなければ祝福がないかというと、そんなことはありませんね。それぞれが立つべきところがありますので、示されている方は行くことによって祝福がありますので、一人一人の御心のところに立つことができるように祈って主に聞いていただき、そして御心のところに立っていただきたいと思います。で、早速では今日の、聖書の箇所ですね、メッセージの方に入らせていただきますけれども、今日はローマ人への手紙の12章の1節2節を読んでいただきました。
でここで、まず一節ですね。一節に、そういうわけですから兄弟たち、私は神の憐れみのゆえにあなた方にお願いします。あなた方の体を神に受け入れられる清い生きた供え物として捧げなさい。それこそあなた方の霊的な礼拝です。でここで一節で捧げなさいということを言ってるんですね。ですからここの主体はこの捧げなさいということです。で捧げるときにですね、私たちが一つこの確認しておかなければならないことっていうのは、それは私たちはじゃあ一体誰のものなのか、それをこの確認する必要があるんですね。で私たちはこの罪を犯して罪の支配下にありました。ですからサタンのものだったんですね。でそれがイエス・キリストが十字架にかかってくださって、罪の身代わりとなってくださって、で私たちの罪が許されました。そしてあがなってくださった。あがないは買い戻すことですけれども、買い戻してくださったんですね。この罪を犯してサタンの元となっていたのをイエス様の十字架という代価を払って、そして買い戻してくださったんですね。ですからこの十字架の2つの意味というのは、罪の許し、そして買い戻すということですね。この大きな意味になります。ですから私たち神を信じた者はこの買い戻された神のものなんですね。所有権は神にあります。で、神は憐れみ深い方なので本当は神のものなんですけれども、私たちの所有をこの容認してくださっている。で所有権は神にあるんですね。でここで捧げなさいということを言っています。捧げるということは献身ですね。献身しなさいということを言っています。でこれは捧げることによって私たちが神のものであるということが分かるんですね。神のものなので神に捧げなさいということを言っています。で捧げるということが私たちと神との正しい関係にあります。よく私の人生だから私の好きなようにするとかいうおっしゃる話を聞くことがあると思うんですけれども、そうではなくって神のものなんですね。だから私の人生だから私の好きなようにするということは神の祝福を受けることができないですね。正しい関係ではありません。ですけれども神のものですから神との捧げることを通して神との正しい関係を築くことができるんですね。でその正しい関係の中で神の祝福っていうのは受けることができます。皆さんがもう献身救われてからそれぞれのいろいろな年月があると思うんですけれども、やはり以前と比べてたくさんの恵みを受けているということを感じておられると思うんですね。ですから正しい関係になることを通して私たちは神の恵みを受ける、祝福を受けるんですね。で、そうすると中には捧げるっていうことは何かこうつまらない人生を歩むんじゃないかとか、堅苦しいとか面白くないとかいろんなことを思う方が中におられるかもしれないんですけど、堅苦しい、つまらない、そんなことではなくって、それが神との正しい関係で祝福を受ける道です。だからここで、あなた方をこの捧げなさいということをここで言ってるんですね。で捧げるときに言っていることがこのどういうふうに捧げるかというと、神に受け入れられる清い生きた供え物として捧げなさい。清い生きた供え物として捧げなさい。これが、霊的な礼拝、主の礼拝であるということを言っています。でこうなると誤解をしてしまう人がいるんですね。でそういう方々は清い生きた供え物として捧げなければいけない。キリストに似たものとならなければいけない。この罪を犯さないように努力して清められることをこの熱心に求める、それをこの行いをもってしようと思うんですね。そうするとこの失敗してしまいます。
で、聖書は立法を行うことによってあなた方は罪人であることが分かるということを聖書は言ってるんですね。で、誰一人立法によって義と認められることはないということを聖書も書いてあります。ですから一生懸命自分でキリストに保つならなければいけない、罪を犯さないようにってこう言って、努力してもそれができません。で、自分で自分を清められないということがはっきりと分かってきます。ですから立法を行うことによっては神に受け入れられるその清い生きた供え物とはならないんですね。立法ではなることができません。で、私たちがじゃあ生きた供え物となるためにはどうすればいいかというと、ここで恵みですね。このポイントは恵みです。で、私たちは立法を自分で行うことはできないんですね。で、恵みとは恵みによって行うこと、神の恵みによって行うことです。ですからどうしたらいいかというと、私たちは十字架で悔い改めるときに私たちは清められますから、罪を悔い改めて十字架をしっかり受け取る、そのことが大切ですね。で、一回だけではなくて私たちは罪人ですから何回も何回も罪を犯します。でも繰り返し罪を犯したら繰り返し悔い改める、そのことをしていくことが大切ですね。で、注意していただきたいのが、この神に罪が示されたとしてもですね、意図的にその罪を持ち続けるならそれは清められません。もう私はいいんだ、これは私が私の意思でやってるんだみたいな感じで何か罪が示されても意図的にそれをずっと持ち続けるならそれは許されませんけれども、一つ一つ神の前に悔い改めるなら許していただきます。ですから恵みによって十字架によって私たちは清められているものですね。で、繰り返し罪を犯してもきちんと悔い改めにしていくなら恵みのうちに私たちはいることができます。で、清めについてですね、立法では自分の力で清めようとする、これが立法ですね。で、信仰は神の力で清められる、これが信仰です。ですから私たちは信仰を使う必要があるんですね。で、信仰を使っていくときですね、今私たちは罪許された罪人です。でも天に行ったら完全に私たちは清められます。どのような方でも天に行ったら完全に清められます。キリストと同じようになります。私がキリストと思うかもしれませんけれども、天に行ったら同じようになります。で、罪から完全に解放されますね。ですから私たちは罪から完全に解放されるんだということと、また次々と罪に打ち勝つことができるんだと、これを知っているのと知らないのとでは大きな違いがあります。私たちは罪から完全に解放されるものなんですね。で、次々と罪に打ち勝つことができるものなんです。で、恵みですから、これは恵みですから、御心のことなら受けたと信じなさい、そうすればそうなりますという、御心の祈りを受けたと信じなさい、そうすればそうなりますと聖書には書いてありますね。ですから御心なので受けたと信じるということが大切ですね。ですから私はこの罪から解放されました。神様によってその技を見ます。また次々と清められていきます。また完全にキリストのようになります。このようにこの受けたと信じてこの告白していることはとても大切ですね。で、清い生きた供え物はこの立法的にではなくて信仰的に清い生きた供え物です。この立法的にっていうことは、立法的に清い生きた供え物を捧げようとすると誰もできません。聖書の中に立法学者パリサイ人とこの罪人とのこのやり取りしているところがありますよね。で、立法学者パリサイ人はこの罪人のように私はこんなことはしていない、私はこんな罪もあんな罪を犯してはないということを言われるんですね。ところが罪人はこの罪を許してくださいとこういうところがあります。で、そこで誰が義とされたかというと、この時義とされたのは罪人の方です。ですから
この義は律法の義ではなくて信仰の義ですね。ですから私たちは罪から完全に解放されるという上で、そういう上で対応をなしていくということが大切です。でここで一節ではこの清い生きたものとして捧げなさい、これが神との正しい関係であって祝福を受ける関係ですね。そして2節目では今度はこの世と調子を合わせてはいけません。いやむしろ神の御心は何か、すなわち何が良いことで神に受け入れられ完全であるのかをわきまえ知るために心の一心によって自分を変えなさい。心の一心によって自分を変えなさいということをこの2節で言っています。ですから神に受け入れるためにこの信仰の対応を取るとともに心を一新するということをここで言ってるんですね。で私たちがイエス様を信じると信じた瞬間から霊は新しくされます。霊は新しくされるんですが魂の部分はそのままなんですね。でよく三層構造ということを以前にお聞きになったと思うんですけれども、この私たちは霊ですね、この部分ですね、それからこの魂の部分、これは地上位、魂ですね、これは地上位になりますけれども、魂の部分、地上位ですね、それとこの体の部分の三層構造になっていますね。そしてこの霊はイエス様を信じたその瞬間から新しくされます。でもこの魂の部分というのは違うんですね。そのままですね。で私たちは、皆さん全部そうかな、日本で生まれて日本で育っています。ですから日本の文化とかいろいろなこの影響を受けていますね。またこの罪人であるので罪人の影響もこの魂の部分というのは受けます。で映画でもですね日本と外国では結末が違うっていうことをたけしさんが言ってたということを川牧師がおっしゃってたんですが、フランダースの犬は日本では死んでしまって悲しいんですけども、外国ではハッピーエンドで終わるそうですね。なんかいろいろこう話をしててもやっぱり日本人はそういうどうしても悲しみの方に行くっていうそういう傾向があるんですね。でそのように話が変わるっていうことを言ってたらそうです。で今はそんなことないと思うんですが私がまだ若い頃とかですね、よく人に差し上げるときに年配の方がつまらないものですなとか言って捧げてたんですね。でも外国の人はつまらないものですなって言ってくれると、なんでつまらないものをくれるのかなと思うんですけれども、それが日本は謙遜とか奥ゆかしいとかいろんな意味で日本人の中ではつまらないものって言われてもつまらないものとは思わないんですけども、いろいろそういう国によってありますよね。またあまり自分の意見をはっきり言うよりも少し黙ってた方が奥ゆかしいとかいろんなのがありますけれども、海外って自分の意見が言えないとなんで言えないんだって言われるようにいろいろ違いますよね。ですからその国の社会の在り方とかそういう影響を受けているんですね。でそういう影響を受けているこの魂の部分ですね、これは霊は生まれた瞬間に救われた瞬間に変わるんですけど、ここは変わってないので、ここを変えなさいっていうことをここで言ってるんですね。心の一心によって自分を変えなさいっていうことをここで言っています。でですからこれは神様は変えてくださらない、自分でこの部分は変えていかなければいけないんですね。で心の一心によって自分を変えるということは、つまり思索を一新するっていうことなんです。で霊は新しくなったけれども、思索が一新されなければこの考え方っていうのは世と一緒の考え方に
なってしまうんですね。ですから困難とか悲しみとか苦しみとかそういうものに翻弄されるようになってしまいます。クリスチャンの中でどうでしょうか。あんな問題があってこんな問題があってもう何々が大変で私は神に愛されてないとかもし言った方がおられるとしますね。でその方は施策の一心がなされていないんですね。でなぜかというと神様は一人子を与えたことにあなたを愛しているっていうふうに言ってくださっています。また別のところでは試練困難をこの上もない喜びと思いなさい。主に従うなら全てが益になるということも言ってるんですね。ですからもしそういうふうに愛されてないとか言ってる場合はこの霊が新しくなってるんですけど施策が変わってないということはこの困難や悲しみや苦しみに翻弄されてしまって神の恵みを受けにくくなってしまっているんですね。だからここで一心せよ、施策を一心せよということを言っています。でこの一心せよ、どういうふうに一心せよということは神の施策に変えなさいということを言ってるんですね。でもし私たちが神の施策に、最悪変えなくてもですね霊が新しくされているので天国には行けます。天国に行けなくなるということはないですね。天国には行けるんですけれどもこの世の生活において神の祝福恵みを栄光の技ですね、そういうものを見ることができないということもあります。ですからそういう方々っていうのは救われてるんですけれども神の恵みを見ないということになってしまいますね。で一新させるには決心が必要ですね。だから一新させなさい、この神の施策に合わせるように決心しなさいということを言っています。で一新させるポイントというのはここで言っているように施策を神の施策に変える。まず施策を神の施策に変える。そしてその、神が言われていることに聞き従う。これがポイントです。一新させるポイントは施策を神の施策に変えてそして神に聞き従う。これがポイントです。このことを言っています。ですから信仰によって清められなさい。そして施策をこの神の施策に合わせなさい。心の一心を図りなさい。でそこで、霊魂が新しくなることを通してこの片方だけではダメなんですね。ですから霊と魂が新しくなることによって私たちのクリスチャン生活は一気に変わってきます。ですから信仰によって清められそしてぜひこの、心の一心を図って神の施策に合わせて豊かに神の恵みを受けていっていただきたいと思います。ではここでメッセージを終わらせていただきます。天の父なる神様、あなたの皆を心から褒めたたえます。今日はローマ人への手紙12章1節2節からこの清められる、信仰によって清められるということとまた心の一心を図るということをあなたが語ってくださいましたことを感謝いたします。神様どうか私たちがこのあなたにより頼み恵みの中清められまた心の一心をなしていくことができるように導いてください。この時を感謝しイエス・キリストの名前を通してお願いいたします。アーメン。では続いて、癒しの祈りをしていきたいと思います。罪があっては癒しが聞かれないことがありますので祈りが聞かれないことがありますので今ここで全員で罪の、悔い改めをしていきたいと思います。共に祈りましょう。また神様は求めの祈りを聞いてくださいますのでご自分の癒しを願う方、他の方の癒しを願う方、求める時を持っていきましょう。天の父なる神様、今あなたがこの場にご臨在されイエスの働きを豊かになさってくださっていますことをありがとうございます。どうぞお一人お一人の体に触れ、精神に触れ、完全なる癒しと解放を与えてくださいますようにお願いいたします。
イエス・キリストの皆によってお一人お一人の体と精神に働く病の力を砕く。イエス・キリストの皆によってお一人お一人の体と精神に働く病の霊を去れ。イエス・キリストの皆によってお一人お一人の体と精神に癒されよ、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 癒されよ。イエス・キリストの皆によってお一人お一人の精神と体の癒しを宣言します。イエス様ありがとうございます。感謝してイエス・キリストのお名前を通してお祈りいたします。アーメン。ではどうぞお立ちください。ハレルヤを賛美し、祝福を持って礼拝をしていきたいと思います。私たち一同と共に今より常しえまでもありますように。アーメン。